沖縄県名物名前入りののぼりを紹介をします。私ですね、ただいま沖縄県に来ております。沖縄県のですね、東村というところのですね、道の駅東村の近くにおります。こちらですね、はい、富山正信さんという方のですね、名前入りのたすきがあります。で、富山さんだけではなくてですね、はい、こちらにはですね、港川、三則さんという方の名前入りのたすきもあります。はい、まあ、名前入りのたすきがですね、まあ、直ちに公職選挙法に違反するかどうかっていうのはですね、結構地域差がね、公職選挙法の適用にはありますので、私の方からは、直ちにこれが違反するとは申し上げないでおきますが、ただ問題視されている方が多いのは、まあ、事実だと思います。で、この富山正信さんという方はですね、現職の東村の村長の方なんですね。で、確かですね、この統一地方選挙の時かな、今年のね、4月の統一地方選挙の時期に、この東村の村長選挙があります。で、まあ、富山さんはね、現職の村長さん、そして、こちらのね、港川光則さんはですね、前の東村の村議会議員の方だったんですね。で、この前の2022年の去年のね、9月にですね、いわゆる沖縄県の統一地方選挙があって、その時に東村の村議会議員選挙があったんですけど、その時にはね、当時現職の東村村議会議員の港川さんは、まあ、出馬しておられないということで、まあ、あくまで私の予想なんですが、まあ、港川光則さんがですね、東村の村長選挙にね、次出られるんじゃないかなと予想をしております。ということでですね、私この東村をですね、まあ、ドライブをねしてきたんですけれど、この港川さんと、はい、富山さんのですね、たすきが、たすきじゃないや、上りがですね、まあ、至る所に、建てられておりまして、まあ、さすが沖縄県っぽいなという感じがいたしました。私ただいまですね、沖縄県名護市の辺野古に来ております。まあ、皆さんご存知かもしれませんが、まあ、基地反対運動のですね、まあ、座り込み抗議の看板の前におります。座り込み抗議をしてですね、何日というですね、そういう数字を示す看板になります。で、私はですね、昨日に引き続いてこちらの場所に、来ております。昨日はですね、日中、まあ、午後の何時頃なのかちょっと忘れたんですけど、まあ、日中の明るい時間帯に、こちらの看板に来ました。その時にはですね、この日数が3094日だったんですね、座り込み講義。そして、ちょっと本日はですね、名護市から北にかけて、回ってきてですね、なんだっけ、辺戸岬かな、沖縄本島の、辺戸岬まで行ってですね、そこからまた南下してきて、こちらの、はい、辺野古の看板の前を通り過ぎたところですね、ちょっと日数が一気に増えてましたので、どういうことかというのはですね、まあ、私はちょっとよくわからないんですが、とりあえず、この看板の日数が増えているという事実をですね、お伝えしようということで、今回ライブ配信をさせていただいております。昨日はですね、3094日だったのが、本日ですね、3104日となっておりますので、まあ、もしかするとですね、その正月休みの間ですね、まあ、ずっとこの日数が更新されずにですね、本日になっていきなり日数が、まあ、正月休みの分もカウントされているという感じですね。まあ、とりあえず座り込み講義を、まあ、開始して3104日ということでいいのかなと、うん、まあ、やってない日も結構ありますよみたいなのは、うん、まあ、あえて言わないとような気もします。とりあえずですね、はい、こんな感じで、まあ、時間が時間だけにですね、ちょっと 暗いですよね、光も足りなくて、まあ、でもこの辺はね、車の通りも、まあ、多くてですね、あと、
このすぐそばにですね、アメリカ海軍の基地があるわけですね。はい。ということで、看板の日数が突然増えたことに関してですね、まあ、ご報告をしたいと思って今回の配信をさせていただきました。ちょっと短いですが以上になります。 NHK に受信料を払わない国民を増やすことで NHK をぶっ壊す。どうもありがとうございました。